皆さんこんにちは、シダル TV 石井亮介です。本日はステルス2祭りを開催しております。やりますよ、アコーディアガーデン茅ヶ崎さんに本日もお邪魔しております。アコーディアガーデン茅ヶ崎さんではステルス2のシダクラブを用意してありましたよ。ぜひぜひ行ってみてください。うわはい、これなんとですね、チタンでできてるんですけど、50g ものスライディングウェイトが、なんていうの、ヘッド の, その前方後方に動くようになってて、はい、これでバックスピン量が調節できるというですね、セレクトフィットストア限定モデルでございます。これあのソニーオープン、セントリーの松山英樹さんがサンバーウッドかなんか入れて、ソニーでも使ってるけど、はい、セントリートーナメントトーナメントオブチャンピオンズで早々とそれに変えてましたね。の3番ウッドかなんか入れてたんですよね。3番2年間 SIM2 のフェアウェイトを使ってて、それこそ去年のソニーオープンのプレーオフとかで277ヤードすんげえフェードで打ったりしてたでしょ、うん、あの気に入ったスプーンをこれに変えてるんですよ。上からまあね、ドライバーもそうですけど、このツヤツヤのクラウンっていうのがテーラーメイドさん久しぶりな感じがしますけど、あ、確かになんか白かったりマットだったり、ね、カーボンがこうあったりっていうのがすごい。石井さん、SIM2 の、 あのグレーのは気に入ってたけど、あ、SIM のグレーのやつは気に入ってたけど、はい、SIM2 の真っ黒のやつは嫌い、あんまり気に入ってなかったよね、はい、僕は逆だったな。これなんかウォーズマンにしか見えないすごいウォーズマン感ある。すごいウォーズマン感なの。あの前作のステルスよりもウォーズマンウォーズマンにしか見えないぐらいウォーズマン、これカラーリングが、あのマジで 赤い目かなんか入れてみましょうか置いた感じの、あ、でもどうだろう、ステルスの時とはまるで違う顔ですね。ちょっと変わりました、ちょっと縦長になりましたかね。ステルスの時は割となんかあのクラウンが平べったいというか、はい、なんか平らな感じがしたのが、こうつるんとこう丸い形状で5番ウッドです。18度。あれは松山さんはおすすなんかお好みじゃなかったのかなっていう、ディアマナ、はい、これは今回新たに採用されるディアマナの純正シャフトです。 50g だ、うんうん、前は転生シルバーとかだったでしょ確か、うん、僕ほら SIM の3番5番入れてましたからね。プラスマ、そう、楽しみなんです。あ、これ5番ウッドです。そう、3、5を入れてて、で5、今回これは要チェックというか、もう心の半分以上買おうと思ってますから。うわー、いい球ですな。いい球ですな。音でかいな。俺、打ちもせずに買った予約したんだけどさ、ちょっと難しいかもしれない。スマッシュ 1.49 だ。さすがチタンですな。あ、ちなみに今回ゼーテックチタンを採用しておりません。SIM、SIM2、ステルスプラスと採用していたゼーテックを使わず、はい、普通の64チタンです。その代わりね、アドバンスドインパーテッドコーンテクノロジーって言って肉厚を結構変えてんのよね。だから加工性の高い素材に変えたっていうことです。わお、ええやん。ちょっとやっちゃう？なんか弾き感のある金属っていうよりは結構フェースに乗る感じも しながら、で意外とスピン量が入ってますね。今ので4000だから入ってます ね。なんか飛ばしっていうよりは意外とこうボール止めるのっていう感じがします。初速は出てるのに意外と言うほど 飛んでないなっていう。あれ、スピンが入ってるからでしょ。でパラダイムトリプルダイヤモンドの5番ウッドの方が飛んでる気がする。何を待ってろよ。取れちゃった。ちょっと待って、まだ慣れてないんでね。まあ小山さんがウェイトの調整中です。なんかへっこんだ。あ、さっきこの辺もだった。そうそう、これね、スピンローアーポジションでスピン量激減のポジションにしてみました。なんかここを空洞化してるとなんかナイキ思い出しますね。あのキャビティのドライバー、もう下手したら10年経つよ、コバートから。2014年とかだから。うん、あの赤いヘッドの時でしたっけ、最初に。そう。14年、15年がコバートで、いや、違う、13年だ。16年に終わるから。さすがもう10年ですよ。さすがお詳しい。ナイキ好きだったけども。
うおーすげえ、やっぱりなんでスピン変じゃないの、振った、ね、振ったのどういうこと、変わんないスピン変わんないでもちょっと振ったね、あびっくりした、ちょっとおかしい、そう減らなきゃいけないんだもんね増えちゃったよ、増えちゃった、でも打感は分厚くなった、あ減らしにいった、いや打感自体はなんかねこうちょっとこう厚い当たりに変わってきてます、本当、あそうか、挙動も大きく変わるんだよね、 50g のものがその移動するからよくあるんだよね、うん、これなかなか計算通りいかないんだよね、まあ、スピンはちょっと減ったけどね、おおいいじゃないですかでも球は上がりやすいなと思います、そんな難しい感じはしない、入るよ、スピン入ってますね、はい、じゃあちょっとテスト的に、はい、今度はあれスピンが入るモードに、スピンが入るモードにしてください、わかんねえな、なんか入るかもねちょっと見せてください、はい、このウェイトがギュッと引き出されたですね、引き出されましたね、はい、一番ローアーのポジションと一番ハイアーのポジションでバックスピン量が1000ぐらい違うっていう話があるんですよ、ちょっと待って、なんかプレッシャーを感じるんですけどいやいやいや、その検証しようっていう話なんで、打感は同じ風に打った打感が全然違います、へえ。変わんねえ100回転ぐらい増えた、変わんねえこの調整機能が松山さんは気に入ったのかなとか思ったんだけどね、うん、打ち出しは高くなる感じはしますけどね、ちょっと上向くのかな、お尻が少し後ろに落ちる感じがするんで、ああさっきさあの球で3000、スピン量変わらないね、変わんないね、距離も変わんないね、ごめんね、なんかみんなの期待を裏切って、うん、これで5000、さっきので3000、そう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 、え、うん、こんなにライナーになるのみたいなのを見たかったんだけどね全然その通りだ、変わんないね、あまあそれはまあまあそれは変わるでしょうね、ナイスボール、全然後ろにある方がなんか爽やかな弾き感、あのいやチタンのフェアウェイですねみたいな感触になって、前にあるとちょっとなんかこう重たいズンっていう手応えに変わるので、弾道は変わんねえな、スプーンだとまたちょっと違うんじゃないいやいやいや、マジで責任を感じる、マジでサーブアウトです、はい、サーブアウト、サーブアウトです、まずはノーマルポジションから、ノーマルポジションから、ノーマルポジションから松谷選手はこのモデルを使ってます、スプーンのドライバーを、前作ほらちょっとなんか分厚いかディープな感じがしてボールが浮かなそうと思って僕は選ばなかったって言ったら奥島さんから、いや意外とでも浮くんだよなんていう風に言われてましたけど、奥島さん高い球打ってたね、はい、すごい気に入ってね、3番アウト使ってましたよね、捕まってしまった、シャフト変わらず、シャフト一緒です、リヤマダの50のシャフト、ドライバーみたいな、なんか5番、まあ、測ってみるけどそれなりにしっかりしてると思うよ、5番と比べて急になんか飛ぶ感じがしますけどね、だって2500回ドライバーより少ない、おお、うん、なんか飛んでる、3とこでちょっとなんか雰囲気違うんじゃないかって気がしますけど、5の方がちょっと上にふわっていきやすくて、テーラーのチタンフェアウェッドのスプーンは飛ぶね、だ結構あちこちでレッスン会しに行って、あのゴルフパートナーはじめ仲介さんに入って結構探すんですよ、シムの3番ウッド結構ないのよ本当あるのはあるでしょ、でたまに見つけるんだけどやっぱこう顔の向きとかあと傷とかによってちょっとこれ残念とかってはあるんですけど、まだ結構高いしね、中古でもね、むしろこれだったらこれでいいやっていう感じが
あ、やっぱ強い球がライナー風、うん、なんかシムのあのティーショットの時にガンガン飛んだよこのフェアウェイトって感じの雰囲気。お、ウェイト変わりますよ。ウェイト変わりますよ。変わらない人が打ってる。もうこれでね2000回転台にまで持ってってほしい。ちょっとやめて、変なプレッシャーかけないで。挙動は変わってんのよ、それはもう間違いない。はい、ダカーも変わってるっていうから、はい、あ、前、思いっきり前。ダカーは全然違いますよ。そんなにスピン量多いスプーンじゃないところにさらにローアーにしてスピン量減らしにかかったポジション。捕まるね。だからなんかこうやっぱ手前にするとぐしゃっぐしゃって感じになるのは3も5も一緒です。またドライバーみたいな球だ。ほら、2500になったよ。いいね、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 うん、2000? 使えないけどね、3000ぐらい欲しいけど。本当に飛距離特化型。ほほぉ、今は C。 いやいや、ちょっと多分下目だと思います。これ意外とミート率出るんだよね。ほら 1.5 だ。そう、あれはスピンが入るやつだと思います。入るけど逆に距離稼ぐのはああいうのいい気がする。松山様もさ、日々上下させてると思うよ。ああでもないこうでもないって前後させてると思うよ。熱いぞこれは。これはいい球だね。やばいねスマッシュが、うん、やばいよ。あれまあまあスピン入ったな。ナイスボールだけど。あれなんか計算だ、うん、後ろにした方がいい。後ろにしましょうか。後ろにしたら減るじゃん。計算通りいかないね。でもなんとかな、フィーリングは変わるよね。打感音は全然別物です。振ってる振り心地っていうか重たいものがどこにあるのかっていうのはやっぱりそれはスイング中に感じるので、シャフトがなんかこうグニャって動く感じはします。だから例えばこれ多分シャフト変えて使ったりするじゃん、はい、その時に自分の振りやすいポジションにするとかっていう調整はできますよね、うん、ちょっと後ろにね、うん、一番スピンが入る感じになりました。出るかな違いが。うわちょっと挙動、今だから挙動が多分違うからですよね。挙動が一番浅いところから一番深いところにいるんですよね。うわうわーんってきます。うわーんって多分パラダイムトリプルダイヤモンドドライバーのさ14度のウェイトを前につけるか後ろにつけるかぐらいの差があるんじゃない。でも後ろに行ってるんですよね今。後ろだから50グラムが、ね、優しい方向に動いてる。俺もそっちかなと思ってたけどね。ナイスボール。3発で合わせたぜ。そして緩やかにスピンが入ってる風でもある。高さ出ましたね。一緒じゃねえかよ。すごいミート率高いけど。怒られるじゃない。これ怒られるよね。どうしたらいいの。高さは変わったでしょ。高さは変わったでしょ。ちなみに本当なら上前後で1000回転ぐらい差が出る。で高さ設計上は言われております。高さ変わってで打感も変わって振り心地も変わって、うん、打ち手によるってことが分かった。これあとはあのメンバーシップの小山が打つの方をぜひお楽しみください。そうなのかな。時間あるかなそんな。今日はあの早々やと僕の撮影を終わらせますね。ナイス。すげえいい球。しかもスピン結構入ってる気がする。これ地面の上からあの高さでだもんね。3番アウトいいですね。あれそんなスピンであんだけ。おちょっと増えた。200回転ぐらい。100回転か。一緒だべよ。200増えてないべよ。100増えた。ミート率高いね。RPM って書いてあるでしょ。だからローテーションパーミニッツなので。
1分間あたりですから。だから飛んでる間本当1回転2回転ぐらい。数十回転の違いがあるかないかって話ですよ。そうどっちが好き？前から後ろ。ま真ん中。ちなみにさ、ロボットでやるとちゃんと出るんじゃないかって、はい、俺たちも思っちゃうじゃない？はい、だけど。ロボットって合わせるのすごい大変なの。ロボットそのものを合わせるんですもんね。そう、石井さんは一発二発ですぐ合わせてくれるけど、はい、ロボットがちゃんとナイスショットするようにきっちり合わせるのってすごく大変で、だからウェイトを上前後させると多分その都度ものすごい1時間ぐらいかかる。地道に1時間はかかんないけど数分はかかるのね。うわ、ちょっとこれもう一回あの一番浅いのに変えてもらっていいですか？はいはいはい、何本でも変えますよ。なので、まあ、理屈はそうなんだけど、はい、ゴルフってなかなか理屈のないことが多いのよね。結局ね、プロが来た方が、はい、あと早いでしょって。そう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 。俺だからプロの指導、人間の指導の方が全然いいと思ってる。スライス打って、フック打って、はいはい、そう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 、ウェイト変えて合わせてみたいなのかで、一瞬でできてしまう人間の凄さね。どこ？浅いところに来ました。浅くないよこれ。あ、真ん中にしちゃった。真ん中なんだ。はい。もうちょっと浅くしますか？いやいや、真ん中にしましょう。じゃあスタンダードポジションにしました。購入権と思ってる。俺予約したやつ買ってほしいんだけど。自信なくなっちゃった。うわー、ナイスボール、素晴らしい。だから、だから全然違うんだ。球はでもそんな変わんないよ。うん、でもスピンちょっと入ってますね。増えた、あの今ミスヒットだからかな。ああ、ちょっとヒールした。ああ、なるほどね。ごめんなさいね、なんだか。同じ球だ。ちょっとシャフトをなんとかしたいかな。やっぱりブンと振るにはもうちょっとしっかり重くさせたい、はい、ということですね。はい、ブンって振るとなんか軽くてあ の, のれんにみたいな。こうシムのシャフトないんですか？シムのシャフトは3番とかはないです、はいはい、ドライバー用のシャフトはいろいろ持ってきましたけど、今日純正シャフトとしては相当しっかりしてるんだけどね、このシャフトも。今の少ないね。でもまあ、うん、なんだろうな、ぶっ飛ぶフェアウェイウッドっていう雰囲気よりは結構プレースメントっていうようなイメージの方が強いです今現状で。まあここをうまく使いこなせる人はもっと減らして前のめりなボールとかはきっと打てるんでしょう。じゃあ一回前のめりなボールを打って終わりにしましょう。この機能みんな期待してると思うんだよね。ありそうであんまりなかったような気がするんだよね。ウェイトはあったけどね、はい、コブラのやつとか、あと浅い深いこう捕まる捕まんないのね、ウェイトはいっぱいありましたけどね、はいはい、あとナイキだとそれこそ棒を入れ替えるドライバーがあったりとか、うん、あタイトリストもなかったでしたっけ。タイトリストの棒は棒もこうか、縦だから受信距離だけど、こうじゃないし振動を移動させるのはナイキと、 あとね、水野にあるんだよね。あ、全く記憶にないんだけど、水野がスライドウェイトの元祖だからね。いいんじゃない？まあ、明らかに打感がぐしゃってこうなんか潰れた、なんか上級者モデルのような打感になりました。2000回転台になりますからね。意外と良きのような気がしますよ。うん、素晴らしい、頑張りました。まあでも前作と比べたら球は上がりやすいと思うし、まあ、このギミックがついたのが面白いなと思いますけど、まあ、ちょっといろいろやってみたいねとは思います。あのまだ僕がこれを使いこなすには至ってませんが、あとはシャフトによって若干変わってくるのかなっていう部分もあるし、シャフトとフィッティングさせるのがなんかこれうまく使えないかなっていう、うん、なんかい
そう、シャフトのその先端が動くやつ動かないやつ、重心の浅いやつ深いやつっていう組み合わせ方で、なんかこうクラブの雰囲気を変えれるのかなってところですね、うん、多分例えば遠くにしたら、はい、よりシャフトが動く方向に多分なるでしょうし、はい、あんまりシャフト動かしたくないなと思ったらちょっと浅くしたりとかできるような気がするんで、この純正が本当本当ガラッと変わるし、打感も変わるし、自分の好きなポイントを、まあ、見つけるのにいいのかなっていうふうに思いますけど、まあ、そんな感じでとりあえずいいですかね、はい、セレクトフィットショップ限定モデルで純正モデルは6万500円、カスタムがつくと8万300円だから、まあ安いっちゃ安いそれはあのピンの3番ウッドが LST が9万円くらいだから、そうね、純正で9万3500円だからね、それに比べたらちょっと安いかなって気がしますから、大体上がったね全体的に。というわけで皆さんもぜひご検討ください。暑いぞこれは。